名だたる選手がしのぎを削る最高峰トーナメント JB トップ50に参戦する青木に完全密着。青木が望むのはもちろん3度目の年間タイトルだ。今シーズンの第一戦の舞台は福岡県を南北に流れる遠賀川。無です。完全なる無です。苦手意識が強い遠賀川と青木はどう対峙していくのか。バス急パック、またこんなのから始まるのか。マジ泣きそうですよ。よっしゃ、頼む頼む、よっしゃよっしゃ、第2戦の舞台は山口県と広島県の県境に位置するリザーバー八坂湖。船外機の使用が禁止のエレキ船となった本戦、第1戦の失速を挽回すべく青木は初日からトップギアで釣りまくる。よっしゃ、よっしゃ、よっしゃ、超でけえ、よっしゃ、だっ、よっしゃ、取った、よっしゃ、でかい、よし、でか、この辺からブワー。そしたらそいつも刺激されたのか、ふっとまた上に上がって、それでまあ、最終的に取り合いにはならなかったんですけど、そのでかいやつがもう素直にバーンって一番最初に行ったからです。松選手、どの本番が行くか3280m。トップ50シリーズ6年ぶり4度目の優勝を決めた決定的瞬間を見逃すな。青木大輔シリアスイレブン、これが青木の底力だ。こうやって積んだよ。